すぜ骨骨スタイル。レイコンどもこっちだぞ。レイコンどもこっちだぞ。福音を。空の底に葬ろう。奇跡でぶち抜く。お疲れした。思い出した。輝ける夢。ルナと遊ぼう。夢朽ちたなら生まれる。玉切れ。魂の価値ご存知ですか？薬と毒は紙一重。見せてあげる。これが聖なる鎧か。メリヘンチェンジ。神にこの身を捧げます。あとは皆さんで叶えたい夢があるはずだ。奇跡神託。人に幻影。私が合わせてあげる。ネビリューサ浮遊伝。神様にこんにちは。弱者の叫びに鉄火で報いる。次こそ金を。払われました。争いの火だね。刈り取ろう。俺は一体。神様はどこに？許しは痛みの先にこそ。レイコンどもこっちだぞ。恐怖を知れ。争いの火だね。刈り取ろう。お疲れした。人は物を思う主体である。人は物を思う主体である。死に追いつく死に追い主体である。祈りとは人の思い。ただの祈りに力はない。奇跡神託。人に幻影。束ねて信仰。束ねて信仰。
無力でした。無力でした。良き末争いの火種薬と毒は紙一重。魂の価値死ごに追い存知ですかい？ゴブリンの婿務まるかい？獲物発見、行くぞ。いい巣穴作れるだろうね。こっからピースがスタートしょ。これでわかる。許さない。合格点さ。頑張ったのに。あなたついてるじゃない。恨んじゃいそう。お祈りは健康的に。私の祈りを込めました。姿勢は正しく。見せます。ただの粘り腰。祈りの数だけ腹筋を。どう飾るかね。獲物発見、行くぞ。働くですよ、死体ども。あとは皆さん叶えたい夢があるはずだ。キンキラキンキン。魂の価値ご存知ですかい？絶望よ、来たれ。争いの火種刈り取る。加減のできる相手ではないか。地獄の底でまた会おう。氷獄で眠れ。許さない。負けちゃったけど楽しかったな。